はい、アプローチショットが苦手な方に多く見られる問題点としまして、バックスイングが非常に大きくて、フォロースルーが小さくなってしまう方、つまり、インパクトで急激に、クラブの動きを止めてしまう方、こういう方は、インパクトでパンチが入ってしまい、非常に距離感が合いにくくなります。理想はバックスイングの大きさとフォロースルーの大きさが大体同じになるように振っていくのが理想になります。なぜバックスイングが大きくなりすぎてしまうかというと、クラブヘッドは動き続ける慣性力ですね。慣性力がありますので、自分の頭の中でこれぐらいまでしか上げてないと思っても、これぐらいまで上がってしまう方がほとんどです。ですので、フォローがどうしても小さくなってしまってインパクトで止めてしまっている方が非常に多くいらっしゃいます。そこで距離に応じて、しっかりとフォローを出す練習方法をご紹介したいと思います。まずボールを2球ですね、目標方向にターゲット方向に並べます。そしてこのボールを2球いっぺんに打っています。このような形です。これに慣れてきましたらば、この間隔を少し広げてみてください。そして、このボールを2球いっぺんに打つつもりで打ちます。はい。そうすることで、しっかりと距離に応じたフォローが取れるようになると思います。ぜひ練習してみてください。